今日一日畑じゃない、田んぼ作業してみて、なんかこう自分たちが今まで食べてきたご飯はこうやって作られてるんやなっていうのを感じれて、とても結構楽しかったです。で、今日のご飯は美味しく食べれそうなので、それが一番今日はいい気分だなと思います。以上です。